みかん、芥川龍之介。ある曇った冬の日暮れである。私は横須賀発上り二等客車の隅に腰を下ろして、ぼんやり発車の笛を待っていた。とうに電灯のついた客車の中には、珍しく、 私のほかに一人も乗客はいなかった。外をのぞくと薄暗いプラットフォームにも今日は珍しく見送りの人影さえ後を絶ってただ檻に入れられた子犬が一匹時々悲しそうに吠え立てていた。これらは、 その時の私の心持ちと不思議なくらい見つかわしい景色だった私の頭の中には言いようのない疲労と倦怠とがまるで雪曇りの空のようなどんよりした影を落としていた私は 街灯のポケットへじっと両手を突っ込んだままそこに入っている勇敢を出してみようという元気さえ起こらなかったがやがて発射の笛が鳴った私はかすかな心のくつろぎを感じながら後ろの窓枠へ頭を持たせて 目の前の停車場がずるずると後ずさりを始めるのを待つともなく待ち構えていたところがそれよりも先にけたたましい日和げたの音が改札口の方から聞こえ出したと思うとまもなく車掌の何か言いののしる声とともに私の乗っている二等室の音ががらりと開いて 十三死の小娘が一人慌ただしく中へ入ってきたと同時に一つずしりと揺れておもむろに汽車は動き出した一本ずつ目を区切っていくプラットフォームの柱置き忘れたような運水車それから車内の誰かに 衆議の礼を言っている赤坊、そういうすべては、窓へ吹きつける梅園の中に、未練がましく後ろへ倒れていった。私はようやく、ほっとした心持ちになって、巻きた箱に火をつけながら、初めて物ういまぶたをあげて、前の席に腰を下ろしていた。 小娘の顔を一別したそれは油気のない髪をひっつめの胃腸返しにゆって横なでの跡のあるひびだらけの両方を気持ちの悪いほど赤くほてらせたいかにも田舎者らしい娘だったしかも赤じみた萌黄色の毛糸の襟巻きが だらりと垂れ下がった膝の上には大きな風呂敷包みがあったそのまた包みを抱いた下焼けの手の中には三頭の赤い切符が大事そうにしっかり握られていた私はこの小娘の下品な顔立ちを好まなかったそれから 彼女の服装が不潔なのもやはり不快だった最後にその二頭と三頭との区別さえもわきまえない愚鈍な心が腹立たしかっただから巻き草に火をつけた私は一つにはこの小娘の存在を忘れたいという心持ちもあって今度はポケットの勇敢を 漫然と膝の上へ広げてみたするとその時勇敢の紙面に落ちていた外光が突然伝統の光に変わってすりの悪い何らんかの活字が意外なくらい鮮やかに私の目の前へ浮かんできた言うまでもなく記者は今横須賀線に多いトンネルの最初のそれへ入ったのである しかしその伝統の光に照らされた勇敢の紙面を見渡してもやはり私の憂鬱を慰むべく世間はあまりに平凡な出来事ばかりで持ちきっていた講和問題神父神郎、特色事件死亡広告私はトンネルへ入った一瞬間汽車の走っている方向が 逆になったような錯覚を感じながらそれらの錯覚とした記事から記事へほとんど機械的に目を通したがその間ももちろんあの小娘があたかも肥俗な現実を人間にしたような面持ちで私の前に座っていることを絶えず 意識せずにはいられなかった。このトンネルの中の汽車とこの田舎者の小娘とそうしてまたこの平凡な記事に埋まっている勇敢とこれが象徴でなくて何であろう不可解な過頭な退屈な人生の象徴でなくて何であろう 私は一切がくだらなくなって読みかけた勇敢を放り出すとまた窓枠に頭を持たせながら死んだように目をつぶってうつらうつらし始めたそれから幾分か過ぎた後であったふと 何かに脅かされたような心持ちがして思わず辺りを見回すといつの間にか例の小娘が向こう側から席をと私の隣へ移してしきりに窓を開けようとしているが重いガラス戸はなかなか思うように上がらないらしい。 あのひびだらけの方はいよいよ赤くなって時々鼻をすすり込む音が小さな息の切れる声と一緒にせわしなく耳へ入ってくるこれはもちろん私にも幾分ながら同情を引くにたる者にはそういなかったしかし記者が今まさにトンネルの口へ差し掛かろうとしていることは母色の中に 枯れ草ばかり明るい両側の山腹が間近く窓,窓側に迫ってきたのでも、すぐに画展の行くことであった。にもかかわらずこの小娘はわざわざ閉めてある窓の戸を下ろそうとするその理由が私には飲み込めなかったいやそれが私には単にこの小娘の気まぐれだとしか考えられなかった。だから、 私は腹の底に依然として険しい感情を蓄えながらあの霜焼けの手がガラス戸をもたげようとして悪戦苦闘する様子をまるでそれが永久に成功しないことでも祈るような冷酷な目で眺めていたすると間もなくすさまじい音をはためかせて汽車がトンネルへなだれ込むと同時に 小娘の開けようとしたガラス戸はとうとうバタリと下へ落ちたそうしてその四角な穴の中からすすを溶かしたようなどす黒い空気がにわかに息苦しい煙になってもうもうと車内へみなぎり出した元来喉を害していた私は半ンケチを顔に当てるいともさえなくこの煙を満面に浴びせられたおかげで ほとんど息もつけないほど咳き込まなければならなかった。が、小娘は私に頓着する景色も見えず、窓から外へ首を伸ばして、闇を吹く風にイチ返しの瓶の毛をそよがせながら、じっと汽車の進む方向を見合っている。その姿を売園と伝統の光との中に眺めたとき、もう、 窓の外がみるみる明るくなってそこから土の匂いや枯れ草の匂いや水の匂いが冷ややかに流れ込んでこなかったならようやく咳やんだ私はこの見知らない小娘を頭ごなしに叱りつけてでもまた元の通り窓の戸を閉めさせたのにそういなかったのであるしかし記者はその自分には もうやすやすとトンネルを滑り抜けて枯れ草の山と山との間に挟まれたある貧しい町外れの踏切に通りかかっていた踏切の近くにはいずれもみすぼらしいわら屋根や瓦屋根がゴミゴミと狭苦しく立て込んで踏切板が降るのであろうただ一流の薄白い旗が物上に 母職をゆすっていたやっとトンネルを出たと思うその時その小作とした踏切の柵の向こうに私は頬の赤い3人の男の子が目白押しに並んで立っているのを見た彼らは皆この洞天に押しすくめられたかと思うほどそろって精いが低かったそうしてまた この町外れの陰ンたるン風物と同じような色の着物を着ていたそれが汽車の通るのを仰ぎ見ながら一斉に手を挙げるが早いが痛い気な喉を高く反らせて何とも意味のわからない歓声を一生懸命にほとばしらせれたするとその瞬間である窓から半身を乗り出していた例の娘が あのも焼けの手をつっと伸ばして勢いよく左右に振ったと思うとたちまち心を躍らすばかり暖かな日の色に染まっているみかんがおよそ5つ6つ汽車を見送った子供たちの上へバラバラと空から降ってきた私は思わず息をのんだそうして切なに一切を了解した小娘はおそらく これから奉公先へ赴こうとしている小娘はその懐に増していた幾かのみかんを窓から投げてわざわざ踏切まで見送りに来た弟たちの牢に報いたのである。母食を帯びた町はずれの踏切と小鳥のように声を上げた三人の子供たちとそうしてその上に乱落する鮮やかなみかんの色と全ては記者の窓の外に。 瞬く暇もなく通り過ぎた。が私の心の上には切ないほどはっきりとこの光景が焼きつけられた。そうしてそこからある得体の知れない朗らかな心持ちが湧き上がってくるのを意識した。私は公然と頭を上げて。 まるで別人を見るようにあの小娘を注視した。小娘はいつかもう私の前の席に帰って、相変わらずひびだらけの方を萌え木色の毛糸のエルマキにうずめながら、大きな風呂敷包みを抱えた手にしっかりと三頭切符を握っている。 私は、この時初めて言いようのない疲労と倦怠とそうしてまた不可解な過等な退屈な人生をわずかに忘れることができたのである。